それではダイヤモンドの騎士、地下6階の途中からやっていく。全滅しなければ今回で終わるわ。また奴隷にやろう。てか早く昨夜を光栄にしろ。なんか一気に私の HP が上がった。レベルが上がったからな。一気に 1.5 倍ぐらいになった。スタッフという言葉は用務のためにやるわけではない。またお前か、アークデーモンとかサイデルは出ないのに、こいつはよく出る。とりあえず何度目かかもわからないデルトウェイト。これが通じるのありがたい。後続はほぼ全滅、レッサーデーモンは未だに有罪存在。マダルトが痛かったが、もう消化試合だな。とりあえず先に、また一方通行。うわ。うざい、これはうざいだけですね。まだあった。こんな自分の場所もわかりやすい場所で回転床があっても、ぐるぐる回る演出がある理由さがバンじゃ意味ないと思うけど。冒険者が生えている隙をつくためかもしれません。人生終わったをチェックメイト、今月も家賃払えてないよ。白霊神社賃貸説。白霊神社の親はゆかり説。ああ、ドレイン、家賃を払えなくて追い出される霊夢さんの薄い本はありそう。人里の大通りを不法占拠して暮らす霊夢、生き残れるわけがない。とりあえずハマンしかないな。できればテレポートが出てほしい。というかアークデーモンはともかくグレーターデーモン8体がやばい。ゲルトウェイトあんまり効かないんを。中の人が慎重にボタンを押しているのがわかる。ハマンの奇跡を選択ミスするとまずいからな。てかグレーターデーモンがかなり死んでいるわね。めっちゃうんざい。もう動いているのが3体しかいないグレーターデーモンに追い打ち。これは真ん中か下だな。真ん中の方が安全か。マダルト19ダメージとかダイスが死んでいる。2ダメージ出ましたわ。危ねえ。ゲルトウェイトされていたら死んでいたぞ。とりあえず殴る。私は霊戦さんを起こします。私はゲルトウェイト。これはいけそうな感じだな。もうあと4人。マリクト仕事しろ。お前学習しないんだな。モンテノされてゲルトウェイトを撃つのはクリプト並みの判断力。とりあえずアークデーモンが死にました。あとはカット。とりあえず昨夜は防衛確定。全滅しないでよかった。敵単体を瀕死にするマバディからの見事なコンボ。てかなんで帰んないんですか。多分ここまで来るの面倒だし、役に立たない盗賊の昨夜が死んだぐらいなら探索続行できると考えたんだろう。さすがにここまでされれば帰るよね。聖戦も死んだし、普通に全滅してもおかしくないわね。と操作している奴が言っている。ウピー主が悪い。残りを埋めていこう。 HP が50台にならない奇跡。ようやく光栄に。ここまでされないと光栄にしない中の人。ここまでドレインされるとは思わなかったんを。これは歯音うるさそう。まあ強くはないですね多分。はい、打撃が弱い。ビッグモーター製の殺虫スプレーを散布。実際か柱に殺虫剤散布するとどうなるんだろう。36体もいるのに経験値がしょぼめ。なんかいつの間にかミキサーが手に入っていた。ダメージが高いのがいい。フードプロセッサーだった気も。無能投稿者の家にはフードプロセッサーもミキサーもない。あっても使いこなせない。あとうるさいとか聞いた。のだだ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 。とりあえず埋め残しを埋めていく。右上に向かって進む。ほとんど埋まったわね。ゆっくりしていってね。すぐでいいよ。部屋は回転床ばっか。地獄かな。普通にここまで来るの面倒よ。また進んでいるじゃねえか。プレイが過去最低レベルでひどい。今死んでいるのは戦力外の盗賊じゃないんだぞ。多分ここまで来るのに時間かかっているとか、収録に1時間以上かかっていることとかが原因だな。実況者なら睡眠時間返上で収録編集しろ。コーヒーを心臓に注射しろ。宝を崇拝した王と死人がいるのに探索する無能はダイヤモンドを見ることはない。何言ってるのかわかんない。変化の指輪、ロードになれるわね。今さらいらない。盗賊の担当ならよかった。マリサはテルトウェイトの回数の方が大事。またお前か。しかも今回は数が過去最大。とりあえず早めに呪文が決まってほしいですね。カットするぐらいの間があってテルトウェイト。もう昨夜の HP がマダルト一発で死にそう。グレーターデーモンがなかなか死なない。これはやばいかもね。てかこれ完全に終わったわ。結構頑張った。というかこれまずくないか。普通に敵が減らない。終わったかも。この状況ならハマンしかねえ。レベルがやばいことに。やったぜ、投稿者。普通の魔法使い。無事グレーターデーモンが人里にワープ。フラッグ、3体もいると打ち漏らしが攻撃力ブレスしてきそう。コッツヘルムが半減しているのかあんまり効かない。しかしさすがにテルトウェイトは効く。というかいつの間にか私がマダルトを使えるようになっていました。バイバイキン。 OVA での声がバイキンマンらしい。脅威のジャイアントゾンビ3体。これは行動順ダイス次第では危険ね。てか1体倒したところで臭そうなブレス吐かれたぞ。なんとかなったからセーフです。経験値の塊、臭いことやらされた甲斐がある。少しずつ残りを埋めていく。あと少しだな。上側の埋め残しを埋める。力こそ正義をやったらぼっちのまま死んだのだ。つまりラオウが天に帰ったと。ラオウは売っているのは見るけど食べたことはない。セブンプレミアムとかトップバリューのラーメンは妖精に大人気。妖精によくわからないものを押し付けるスタイル。今人里では意識高い系の麺だけのラーメンが人気。嘘をつくんじゃねえ。ポイズンジャイアントのコンパチが楽に倒せるようになって、両王の試練中10回の時よりも強くなった実感があるわね。昨夜さんは下手すればその時よりも弱くなってますがね。まさかあんなにドレインされるとは。この自白の目をもってしても。北斗の剣イチゴ味の作者って今どうしているんだろう。あとは右上を埋めるだけかな。あ、豚に先生はまずい。前衛はみんな硬いから大丈夫なはず。案外危なかった。今晩はとんかつだ。昼間ロースカツ丼食べたけど、重く感じた。きっと年のせいだぞ。俺20代前半だぞ。
ほぼ全部埋まった。結局サイデルとかマイルフックは出なかった。やたらとグレーターデーモンが出たな。そりゃあいつは1匹見たら30匹いるし、マリサの家にいるやつだね。それではコッツ装備を全部つけて先に進むわ。全部つけないとダメです。そして一里じゃないとダメなので、息はマラーを使います。全裸で行けば立派な日本紳士と判定されるかもしれないぞ。騎士と判定されないとダメなんだよ。他の人でもよかったんだけど、一番 HP 高いコッツ装備ができる人だから冷戦で決定。マギが使える私でもよかったかも。それではリドルの先に、あとこれ、地味に入力に時間がかかった。一人で来るのだ。ランダムテレポートで行ったらどうなるんだろう。分かっていれば反抗もできますが、分からない場合手の打ちようが遅れるんですわ。ん？有効的な後期高齢者なのだ。殺した方が早いわね。殺害。死んだのだ。多分ここは下室なのだ。一人で戦うのは危険なのだ。ここで全滅するのだ。正解を要求するのだ。あいつスフィンクスだったのね。ここも華麗にする。また同じことを入力させられるんを。ブロントさんを預かる代わりに宝のゲームをくれてやるのだ。積んだもんの家の JC がちびまる子ちゃんのゲームをやるらしい。みんな見ろよ。何も関係ない JC が犠牲に。これがズンダーローなのだ。ニルダの杖は結構強いらしい。使わない。世界は平和になった。ここに称号をあげるのだ。それではパーティー全員に称号を与えてゲームクリアよ。それではステータス。十分な能力で、マリクトでの仕事もできた。マジ覚えるの遅い。終盤前衛でもなんとかなるけど、序盤で僧侶前衛は嫌ね。ハマンの影響はあるが、全体的に優秀。ゲルトウェイトの回数が多いのがいい。主要な能力は18まで伸びたわ。きってぇなこれ。年齢も2歳と同じになったし、なんでマスターレベルに到達していないんですかね。HP の減少というよりは、ドレイン食らうのが嫌だったから後ろに下げた。鈍足は痛いけど、それなりではあった。HP も最低限、侍は遠い。何も言うことはない。 HP200 は到達できなかったのが無念である。というかイベントの関係で私だけ称号が違う。最低限最低限3では多分僧侶になる予定なので活躍できるかも。素早さがあるだけマシ。普通に出番があれば活躍できたと思う。次回作では1軍になれるかもね。リュウガミンの遺産は特殊だから私になるかもしれないけど、とりあえず出番が来なくてよかった。この生命力じゃすぐにロスト不可避。まともな出番さえあればないです。私より HP が低い、雑魚め、あやややや、あなたよりマシぞ。まともな出番があったら、業務よりはマシになっていたかも。ずっと鼻をめでていました。それでは次回作の話。次回作は超高確率でリュウガミンの遺産をやるわ。ただし中の人の体調次第では、収録が楽なゴツの試練のショートシナリオを挟む可能性もある。まあ、さすがにそんなことはないはずだけどね、多分。というか早く持ち子さん動画を作るのだ。あれの最終回はかなり時間がかかると思う。アクションゲームを編集すると毎回尻切れトンボになる。ドーピングコンソメスープを使って編集するんだ。ちなみに乾燥した感想は、とにかく無限使用アイテムが強かった。ゴツの試練とは違う感じの高レベル帯の戦いで新鮮だった。コナミ感。それでは図鑑、あんな見た目なのに健康体、ワードナみたいなジジイなんでしょ。この前人里で120歳のジジイが子供作ってた。バイキンマン、呪文耐性はないから、先生できれば雑魚。いくら優秀な打撃を持っていても、アンパンマンが出てきたら一撃よ。お前は何を言っているんだ。くっそ強い、ゲルトウェイトと呪文抵抗 75%。こいつは殴るしかないですね。呪文だと倒しきれない。DS 版では仲間に。それ違うゲーム。エロトラップダンジョンにいそう。このピンクは間違いなく服だけ溶かすスライム。防具破壊とか邪悪なスライム確定。臭そう。地味にポイゾンジャイアントより最大数が少ない。あれは怖くないのか。動画で散々見てきたからね。剣で敵を倒すことを信条にする。剣哲学。鎧の中のバターナイフを使うんだろ。というか背中の刀を使うってことにしよう。うまそう。食べるんじゃない。バチが当たるわよ。バーヌバーヌバーヌ。屋根の上。火力がやばい。空気と大気の違いは中の人にはわからない。大気が馬の名前につく方、空気がつかない方。空気シャトル、空気フォーチュン、空気ヘラクレス。これはゆゆこさんにあげましょう。サナエが冥界の住人になりそう。強制を持つ平坂不可避。それでは今回はここまでね。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入ったらニコニコならフォローといいね。ヨーツベならチャンネル登録と高評価をお願いします。やってくれたら中の人がチーバ君の体にはなぜ靴岬がないのかを探求する旅に出てくれるとか。